はい、どうもおはようございます。4月4日朝6時の相場解説、まずは日足の方から見ていきます。全体的にはね、こっから落ちてきたのが再度上昇に向かっているところだというふうには思います。そもそもこっから大きく下に下がったものが、まあ3分の1戻しくらいで上に上がってきて、その後やっぱ反発を受けてね、下の方に概ね戻ってきたってところなんですけども、まあその波動がですね、今ね上下とこうゆらゆらと揺れて今上昇に向かっているところかなと。もちろんこの上昇はこんなところまで行くわけがなく、その半分ぐらいで収まると思ってるんで、そろそろね反転時期に入ってもおかしくはないんですけども、ただまだまだ上昇のサインが途絶えたわけではないので、基本的には上昇目線上戦略で行こうかと思います。それがまあ日足です。で、4時間に移ってみますと、4時間の相場の方ですが、まあなんかね、これガクンと下がってるような気がするでしょ。ここですよ。昨日のことなんですけども、私はこれちょっとね、当てにならないなと思っていて、まあせいぜい下がったとしても、このレンジの内でのことなのかなと思うんですよ。レンジ内でのことで、これは小規模にレンジが起きてましたけどもね、これと似たようなもんで、ここからぐんぐんと値を上げてまた上にブレイクするんではないかなというふうに踏んでますね。まあそういうのが昨日を見ていて、感じたことです。で、1時間、問題1時間なんですよ。FX オリガルヒの方にはもうね、しっかりと解説させてもらいましたけども、窓を開けて始まった月曜日が、昨日もう一回窓作ってるんですよね。昨日から今朝にかけて、いや特に大きな材料もなかったと思いますし、この窓をどう見るかなんですよ。で、私の見方としては、まずは窓を開けた後にすぐに埋めたでしょ、ね、だから今回も窓がすぐに埋まると思うんですよ。で、今のところはこうやってレンジを作ってますけども、これがねすぐに埋まる方向で、結局は上の方に進んでいくんだろうなと思うんですよね。まあ、ここがだから底堅いところなんですよ。ここを抜けた後ね、こういうような感じですよね。はい、ということで、この今日の基本戦略なんですけども、すでに私数時間前にバイには入ってるんですけども、当面午前中はバイで押していこうかと思いますね。というか一日中バイで見ていこうかと思います。とりあえず窓埋めっていうのはね、迷信みたいなもんでテクニカルではないんだけども、まあでもね、そろそろもうこれは窓を、だって過去7年間埋まらない窓って私見たことないんですよ。だからすぐ埋まっていくんじゃないかなと思ったら、これ上昇になるというふうにね、テクニカルでっていうふうに言ってもいいのかなと。窓ってテクニカルじゃないって言いますけども、もうテクニカルに埋めてもいいんじゃないかなと思います。FX オリガルヒだ、窓をテクニカルだというふうに定義しちゃおうかなと思ってることぐらいなんですけどもね。はい、まあとにかくバイで今日は行けばいいと思います。その戦略に変わりはありません。昨日一日を見ていてそのように思いましたし、ガクンと下がった、下がったからこそバイの余地が出てきたっていうふうにさらに思いますね。ここは一丁深追いしてみようかと思います。それではまた後ほど動画解説の方でお会いしましょう。